コロナショックで大暴落なのだ。株主優待銘柄を買い漁るのだ。屋台寿司を買ったのだ。郊外のお店が多いのだ。儲かっていたのだ。コロナで大ダメージなのだ。補助金満載なのだ。お休みするのだ。買ったのだ。まあまあなのだ。半年に一度届くのだ。お寿司乱れ食いなのだ。チャンネル登録よろしくなのだ。